こんなところに。ああ、ここから地下へ降りていくんだ。行こう。暗いから気をつけて。ここは旧万世橋駅。こんなところがあったなんて。2011年7月、ラジカン屋上のタイムマシンの破壊が引き金となって始まった争いは瞬く間に世界中に広がった。今でも第三次世界大戦がどうして始まったのか理解できている人間は世界でもわずかだろう。だがそんな理由によって始まった世界大戦により世界のありとあらゆるものが破壊された。中でも全ての始まりの地であった秋葉原は特に被害が大きかった。やがて世界は当初の戦いの理由さえも忘れ、ただただこの世の覇権を争うだけの戦いに没頭した。そうした中でタイムマシン理論に最も近いとされた岡部倫太郎をはじめとする未来ガジェット研究所の人たちの存在も忘れ去られていった。そして6年の歳月が経った今、争いの火はようやく落ち着きを見せつつあった。でもそれも表面上のこと。終戦に向けて樹立された新しい政府は混沌の収束を第一に掲げた。彼らにとっては新たな政府による支配が最も重要であり、それからはみ出す者は危険分子と判断され、その理念に反対する者を次々と粛清し始めたのだ。そんな中、世界は再び思い出した。新しく生まれつつある支配構造を覆してしまうほどの危険な理論。争いの引き金となったタイムマシン理論と、そしてその理論に最も近い人々を。岡部倫太郎とその仲間たちは再び世界から目をつけられる存在となりつつあった。そして私は。足元暗いから気をつけてくれ。それにしてもまさかこんなすぐ近くにこんなものを作っていたなんて。古くからあったものに手を加えたんだ。これからのことを考えれば今使っているベースじゃ手狭だからな。もっともそれができたのもフェイリスの力があってこそだが。すごいわね彼女。若い頃から地元の名士として秋葉原の商工会を取り仕切っていただけのことはある。ただものじゃないとは思っていたけど。彼女には人を魅了する力があるからな。こっちだ。こっちの大きな道じゃないの？あれはダミーだ。万が一発見された時のためにこの地下道は複雑に作られている。だから順路はしっかり頭に入れておいてくれ。岡部さん、言っておくけど私は。そうか、見るだけという約束だったな。すまない。俺たちが巻き込んでしまったせいで。別にあなたたちだけのせいじゃないわ。いや、元はといえば俺がこの世界を選択したせいだ。後悔してるのあなたも。岡部さん？ここだ。君に萌え萌え。バッキュンキュン。入れ。さあ。ここが。いらっしゃい。ご無沙汰だにゃ、マホにゃ。フェイリスさん、それに橋田さん、あなたずいぶん痩せたわね。まあいろいろあったからね。フェイリスさんは変わらないわ。それはお互い様にゃ。ところでさっきのは何？さっきのって君に萌え萌えとか合言葉だを念のためにね。だからってあんなバカバカしい言葉にしなくてももっとふさわしいのがあるでしょう。普通はそう思うにゃ。だからあえてそうしたにゃ。それに
せめて合言葉くらいバカバカしくしなきゃやってらんないだろう。こんなクソったれな世の中。橋田さん。おっと、僕としたことがおにゃの子の前で失礼。いえ、あなたたちも経験してきたのよね。目を背けたくても背けられないたくさんの出来事を。それはマホタンも一緒だろ。だから君は。ヒヤジョーさん、こっちへ。何？見せたいものがある。これ、もしかして。そうだ。やっぱり作り始めるつもりなのね、あれを。ああ、過去へと戻るための未来ガジェット、タイムマシンだ。本気なのね。ああなたたちはその行為が何を意味するのか分かっているの？あ、もちろん覚悟の上だ。その上でもう一度君に頼みたい。俺たちに力を貸してほしい。僕からもお願いする。やっぱり僕一人の力じゃ限界がある。君の力が必要だ。頼む。橋田さん、ごめんなさい。悪いけどやっぱり無理。私はあなたたちには協力はできない。マホニャ。さっきも言ったでしょ。タイムマシンの開発に着手することは世界から狙われることを意味するの。全世界を敵に回すことになるのよ。新しい政府はこれから生きている全ての人間の思想と行動を把握するために番号をあてがって監視体制を強化しようとしているわ。そんな中じゃ自らの存在を消してでもしまわない限り体制を脅かすような活動を行えるわけがない。はっきり言って無謀だわ。いえ、不可能と言ってもいい。マホタン。橋田さん、あなたも人がいいのも大概にしなさい。こんなことに付き合っていたら命がいくつあっても足りないわよ。それにあなた、奥さんがいるんでしょ。奥さんまで巻き込んでしまうことになるのよ。それでもいいの？あなたはいいとしても奥さんはどうなの？この計画に協力するということは今後外でまともな生活ができなくなるということよ。妻にはこの活動には関わらせず表の暮らしをさせるつもりだ。だったらなおさらやめるべきよ。あの戦争の最中、結婚式だって挙げられてないと聞いたわ。その上、下手をすればこれまで通り一緒に暮らせなくなるかもしれない。かわいそうだとは思わないの？彼女は理解してくれているよ。そんなのきっと本心じゃない。それでも僕はやるよ。少しでも世界を変える可能性があるのなら。可能性なんてない。どうしてそんなことが言える？やってみなければわからないはずだ。わかるわ。私たちに与えられたチャンスはたった一度だけだったのよ。あの日、あの瞬間、たった一度きり。だけどあの時の私はそのチャンスを生かすことはできなかった。この手に掴むことができなかったの。そうやって君はこれまでずっと自分を責め続けてきたんだな、あの日から。でもそろそろその呪縛から解き放たれてもいいんじゃないのか。あなたにならわかるはずよ。あの時私がタイムリープマシンを動かせてさえいればこんな世の中にはならなかった。私にクリスより、いえ、せめてクリスと同じくらいの才能があればこんな世の中には。みんにゃ、喧嘩はやめようよ。みんにゃ、仲良くだよ。で、マユシーがここにいたらきっとそう言ったはずにゃ。椎名さん。まったく、せっかく久しぶりに会ったっていうのになんでこんな空気になるにゃ。仕方がないわ。今はそういう時代よ。あの頃みたいにただ気楽に笑ってなんていられない時代なの。確かに絶望の世界かもしれない。だからって心の中まで絶望したら負けにゃ。フェイリスの言う通りだな。もしもこの時代にマユリがいたら、それでもきっとあいつは笑顔でこう言っただろうな。ねえ、パーティーをしようと。
パーティー。